た女、こいつをなんですけど、うわすごいほら、こんなこれを餌にしてやりましょう。いつものやつがいないっす。はい、なんか青物系かな、なんだろう。おーすげーすげー、おー走ろう、おーアジだ、アジっぽいね、ぶり上げよう。おー何、スズキじゃないの、スズキだ、スズキだね。おー来た来た、スズキだ。これ、ちょっと、これいいと思って大丈夫？はい、いける？はい、じゃあ、うん、よっしゃ。あー、ダメだ、ちょっと待って、オッケー、よし、行きました、ありがとうございます。これ何、ヒラスズキ？これます、これヒラでしょ、ヒラスズキでしょ、ねえ、来ました、来ました、やりました。おっす、茶色、おはよう、おはよう、おはよう、今ハリス2号3ピロ取ってあるんですけど、道糸とハリスを直結してですね、ハリスの中に浮きを入れてあります。浮かせゴムと針の間は今矢引き程度ですね。もうそこの根がきつい、根がきついですね。よし、いた、よっしゃ、メジナだ、メジナ来ましたよ。30あるなしぐらい盛り上がるかな。ほら(笑)やりました、はい、このサイズですね。まあ、30あるかないかぐらいですかね。メジナ来ました。よし来た、なんだこれ、何これ、うわサヨリだ、サヨリがまだいる、ほら、しかもなんかちょっとサイズのいいやつ、なんかこう合わせた瞬間に飛び跳ねたんで何かなと思ったんですよね。サヨリでした。よっしゃ、食べました、いけるか、乗るか、乗った、メジナかな、そんなに大きくないです、まあ、メジナはメジナだね。あら、あらららあらららら、元気、元気です。さっきと同じくらいか、あーダメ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 です、ダメだよ、メジナなんですね、あれ餌取ってるのね。足裏サイズぐらい、足裏サイズです。ちょっとサイズだけ測ってみようね、ダメだよお前、何でも何でも欲しがるのやめろよお前。これぐらい、27センチでした。よっしゃ、タリスだ、よし、とった、サヨリだ、だから今度はメジナか、メジナだけど小さいなこれ、このサイズもいるな。
日に見えるアワメを狙います。これはいけるか、いけそうでしょう。よし、乗った。メジナかな、サヨリじゃないですよこれ。メジナかな、アイゴか。アイゴっぽい色してるよこれ。お、メジナだ。ちょっとサイズアップしたんじゃないの。やった、よいしょ。ほら、このサイズ。なんだろう、ボラじゃないね。お、サイズアップしたか、メジナ。サイズアップしてて、まあまあ強いんじゃないの。ちょっと目がつらい。サイズアップはしないね。サイズアップはしないけど30センチぐらいありそう。うわ、猫取るなよ、取るなよ。ダメだよ、ダメです、ダメだって。このサイズがやっぱ多いですね。お、お、来た。あれなんだ、あれ竿叩いてない、メジナだよ。お、あるよね、30あるよ。32、3ぐらいありますね。やりました。なこれ、アイゴと、この強さアイゴなんじゃないのこれ。これなんだこれ、あれアイゴでもないな、なにこれ。慎重に行きましょう。お、ボラだまさかのボラです。まさかでもないけど、60オーバーですよこれ。浮いてこい、よし、もういいよ、浮いてこい。初のタモがボラ、よっしゃ、入った。だ、でかい。帰れ、でかい。60センチだもんね。ボラかまた。なこれ、ボラでしょ絶対。ボラか、ボラにしてはちょっと早く行き過ぎなんじゃないの。あ、メジナだ。あ、メジナだったよ今。あ、アイゴだ、アイゴでした。うら、深すぎるのかな、一袋だと。頑張る。
張れ。これ、最後もいいよ。はい。勘弁っす。もう許してよ、最後。後半戦やってみますか。運転午後針上50センチぐらいのところに打って、これでどうなるか。これはメジナでしょ。メジナだよね。アイゴ？アイゴか？アイゴっぽくなってきたよ。何これ、アイゴか。あれ、何これ、あれ、ちょっと見たことない魚が来ましたよ。何、何これ、イナダが、イナダワカシ、うりゃ、あげます。あら、あら、ワカシだ、ワカシ。さあ、青物来た、青物。ワカシからイナダになるぐらい。僕にはメジナが釣れないんで、まあ、ちょうどいいお土産になりました。まあ、40はありそうですね。まあ、稲田かな。これ40あれよ。40あればとりあえず稲田でいいでしょう。はい、40あるね。42センチ。これ釣って喜んでる場合かな。まあまあ嬉しいんですけどね。ちょっとメジナ釣らなきゃダメでしょう。ボラだったりして、お、右決め来たかな。メジナ、メジナか。うん、うわ、うわ、お、いい、いい感じ。もうアイゴだったら泣けるけど、なんだ、泣きたい、泣けるよ、ほんと。うら、よいしょ。しかもなんかちょっとうまそうなんですよね。行って帰ろうかな、久々のアイゴ。最後は死んでも毒があり残ってますからね、ヒレには。なので必ず全部切り落として持って帰ってください。よっ。であとこれで今全部切ったように見えるんですけど、ここにも、ここにももう一本ある、見えます、ここにもう一本あるんです。これね、これ。これも必ず切り落としてやってください。そしたらここの肛門がここにあるので、肛門からこの横にある胸びれですね。肛門からこの胸びれに沿ってハサミを入れていく。こんな感じですね。で、反対も同じく肛門からこの胸びれの横に沿って入れていきます。この時内臓はハサミで傷つけないように気をつけてください。で、ここまで
挟めたら、あとはこの中骨を切断します。そうするとこのまま内臓が、頭に内臓がくっついた状態でですね、抜けてきますから。ここですね、この状態で、この状態で引っ張り抜くとやりやすいです。そしてあとはこの浮き袋、浮き袋のところにもハサミを入れて、この下にある血合いですね、血合いのところ、血合いのところにハサミ、またはナイフを入れて、この状態になるので、これでしっかり水洗いする。まあ、あの海では海水で水洗いすれば大丈夫です。ここでこうきれいに下処理しておくと、やっぱり後がものすごく楽ですね。で、美味しく食べれると思います。まあ、これぐらいやっておけば、まあ、大丈夫ですね。あとはお家で帰ってからやってください。本当はビニール袋かなんかに入れて、こう入れた方がいいです。だから身に直接海水がついている状態になるので、僕は大丈夫です。おそらく焼いて食べるんで。今日は一日が長いので夜食作っております。もつ鍋。カメラ装着してない時にアジが釣れました。36センチありました。なのでもう1匹ぐらい来ないかなって思ってます。棚が今3キロぐらいですね。ハリス1キロ半で、誘導も1キロ半、針がグレバリの7号、ハリス4号、浮きは重り5号負荷の電気浮き、3号の重りをつけてます。当たった。来たよ。アジでしょこれ、多分。アジだよね。おー、やった。ほら、ほりゃ。あれ、サバかな。サバでした。よいしょ。アジに続いてサバが来ました。サバです。何センチぐらいのサバ。美味しそう。34センチ。こんなですね。ほら、これがさっき釣れたアジです ね。大きいですよね。最後にこの子を泳がせて終わりにしましょう。入った。最後に入りましたよ。なんか深くなんか食ってますね。うわ、食った。なんだこれ、そんなに大きくはないですけどね。なんか食ってるよこれ。この小魚餌にしたら最後になんか来ましたね。なんだこれ、サバか、アジか。アジだ。よーし、アジ。アジ。やっぱね、小魚も食うな、ほら。アジ来ました。立派なアジですよ、これ。ほら、立派なアジでしょ、これ。これも30センチ超えてますよ。ほら、36、7ありますね。ね、36、7センチ。かな。
もうメジナはもう仲間に全部持って帰ってもらいます。この持ち帰りはアジ2匹とサバんで、もうまあ40センチ超えてたんで稲田ね、これが今日の持ち帰りです。いやーいいですね。失礼します。あーやっぱりね、一番大きいメジナで36センチ36ですね。あと全部もうあれですもんね、超えてるんですもんね。36、35、33、31。いやすごい立派、ほら太鼓もあってね。はい、綺麗なメジナ。いやー羨ましい。これが朝一来た平鈴木ですね。わーほらこれが平鈴木だよ。ほらちょっといいですか、け出して。そうですほら立派な平っすね。ね、立派なもんですね。かっこいいね。これは美味しいでしょう。ね、ほらもう冬らしくなってきた。ジョニーさんね、こんだけ釣ったのに、まあ、どうしたからね。どうしたんだろう。僕最大が30センチでしたよ。いやそんなわけで、今回も皆さんご視聴ありがとうございました。